はい、どうも皆さん、ご機嫌いかがでしょうか。今回は11月上旬にリリースされる新作の中から If You Are Ghost Me Call Me Here というゲームの体験版を下調べがてらに遊んでいきます。画面上に同時に表示される複数の会話の内容を瞬時に判断、理解し、正しい選択をし続けることでコンボをつないでいくアクションノベルゲームアドベンチャーということですね。聖徳太子みたいに10人の話を同時に聞いて理解するみたいなものかなとは思います。プレイヤーは冥界のコールセンターで働く主人公のベニタスとなって、下界の幽霊たちを冥界まで導くといった物語ということですね。ではやっていきましょう。こんばんは、アルスさん。これが主人公のベニタスですかね。言われた通り寮に荷物を置いてきました。ベニタスですね。ずいぶん早かったな、ベニタス。ここに来るまではずっと住み込みでお屋敷メイドとして働いていました。愛用していた調理用具がいくつかと、少しばかりの私服を持ってきたくらいなので、今日からここが君の職場だ。ああ、ここが冥界のコールセンターということですね。今は私と君だけだから、この仕事を紹介された時は、高い給料、たくさん有給、約束された定時退社、羨ましいですね。すごく条件が良かったから、てっきり倍率は高いものだと。隣の部屋、仕事場を覗いたんですが、見慣れない機器がたくさんありますね。具体的にどういうお仕事なんですか？面接の時曖昧な説明しかなくてずっと気になっていたんです。気になります。私気になります。この仕事は少しばかり特殊で、いや、前例がない。ほぼないと言っていいな。今までになり、新しい仕事なんだ。お屋敷メイド以外の仕事の経験がないらしい。不安を煽ってしまってすまない。今日の研修で仕事についてきちんと教えるから安心してくれ。研修がチュートリアルみたいなもんですかね。改めて、私が今日から君の上司のアルスだ。アルスとベニタスね。落としとってくるとちょっと物覚えがね今から仕事の研修始めるぞ。はい、よろしくお願いします。バッチリ聞こえます。最新の技術を使った機械、新しい技術を駆使して開発された電話交換機だ。ああ、交換機ってまた古いな。私見たことないけど、すべて下界の公衆電話へ通じているもんだよ。下界、この機械全部ここから下界へ通じているんですか？明日からの仕事は下界から助けを求める幽霊たちの声を聞き分けて、こちら側、冥界へ正しく導くことだ。この技術は開発されたばかりで、まだまだ秘密にしなければいけないことが多いんだ。研修の後に秘密保持契約書を書いてもらうぞ。だから面接の時あまり説明がなかったんだ。なるほど。今からコールセンターにかけてくる。幽霊の話し方を再現したテスト音声を流すぞ。まずは聞くだけ聞いてみてくれ。痛い、動けない。はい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 。ちょ、これは結構厳しいな。難易度めっちゃ高くない驚いたか。一方的にまくしたってるような話し方で、とてもびっくりしました。下界には幽霊しか見えない効果があらゆるところに落ちている。はい。専用効果は世界各所に死神たちがまんべんなくばらまいたんだ。さらっと言ってるけど、これってお金を大量に撒いたってことだよね。これを拾った困っている幽霊たちが、この場所コールセンターに電話をかけてくる。あ、この死神が泣いたコインを公衆電話に入れて、ここへ繋がるようになってる仕組みってことね。しかし、この効果は電話に入れてから5秒しか通じない。幽霊たちは5秒という限られた時間の中で、自分が今置かれている状況を説明しようとすると焦ってしまい、このような話し方になってしまうというわけだ。君には困っている幽霊の言葉を聞き分けて、
どの機関に助けを求める必要、どの機関の助けを必要としているか判断して正しい番号につないでほしい。うわー、すごい難しいな。ここには3回線分の交換器を用意した。3分の1ってことか。後ろの交換器にそれぞれ違う記号がペイントしてあるだろう。あ、警察みたいなんですね。これは道案内、これ救急ですね。これは何やろな、犯罪的な話かな。右側は999、右っていうのはこっちね、39、救助のダイヤルです。はい。幽霊の肉体が何らかの事故や苦しんでいる SOS と判断した場合はこちらへ。はい。直ちに茂みが迎えに行く。真ん中は444、地図案内。はい。444、幽霊が冥界への道に迷っていると判断したら繋いでくれ。了解です。繋いだ場所は、繋いだ場合は専用タクシーが幽霊を迎えに行く。ほう。警察、やっぱり。人間に除霊されそうになっている。幽霊など判断した場合に繋いでくれ。危ない。危険が迫っているってことですね。はい。対人間用の訓練を積んだ死神部隊が直ちに向かい、その場に聖者が入れない予防線を張る。これってもしかして繋ぎ先を間違ったり5秒過ぎて切れてしまった場合は、幽霊が冥界にたどり着くには、死神が導くかここに助けを求めるしか方法がない。聖者に害を加える悪霊になったり、下界をさまよう浮遊霊になったり、怖いね。生前の痛みに苦しみ続ける自爆霊になってしまう。そんなところか。めちゃめちゃ重要やな。いや、責任重大ですね。はい。まあ、そう構えるな。私もフォローに回るから安心してくれ。もう一度音声流すわ。はい。ちょっと今回は本気でちょっと見ていきます。電話は自動的につながる。音声は5秒で切れてしまうが、わかりやすいよう最後の3秒だけカウントダウンが入るようになるようにした。8秒ってこと？それとも2秒経ったらカウントダウンが入るってことかな？幽霊がより伝えたいと思っていることはこのように強調して表示される。この強調表示された文字を読まなあかんってことですね。頑張ろう。それを頼りに内容を判断し正しい交換器へ繋いでくれ。はい。救急、道案内、警察。はい。はい。繋ぐのはさっき音声に、の上に浮かび上がっていた記号を押せば大丈夫ですか？これを押したらいいんですかね？そうだ。試しに警察の記号を押してみろ。めっちゃ丁寧やな。これね、全然見てなかった。何かうつうつと訴えられるたびに痛くなりそう。もう動けなくなりそう。これ救急っぽいね。あ、これ警察なん？何かうつうつと捉えられるたびに痛くなりそう。動けなくなりそうっていうことは、あれか、除霊されかかってるってことか。痛くてってしか見てなくて、救助かなと思った。これ大丈夫かな？ OK だ。さあ次は早速実務を想定した実践だ。6回線分繋ぐからその音声を聞きかけて。え？あ、今の手前のやつは3回線ってこと？ 3つの話がパパパパッと流れたってことですね。難しい。一度に複数の幽霊の音声内容を聞き分けろと？習うようになれろだ。君の検討になる。うわぁ、緊張してきた。ワークスタート。はい。あの病院、警察、除霊される。道案内、救助。いや、あー、間違った。5回戦しか会えんかった。まあ頑張った方じゃないでしょうか。もう黙ってまうわ。A ランク、S ランクになれんかった。やっぱり1個間違ったからか。まあでも結構いい感じじゃなかった今の。お疲れ様。今日の評価は、飲み込みが早いな。すごいじゃないか。これなら明日からの勤務はバッチリだな。頼りにさせてもらうよ。ありがとうございます。もしかして、私この仕事に向いてるかも。思ったより母の仕事だっただろう。はい。たくさんの音声を一度に聞けたせいで耳が痛いです。道理で交代具だったのは、これは結構な重労働。お屋敷勤務のメイドの方がずっと楽だったかも。そうね。直接下界と冥界をつなぐ電話ね。死神が直接幽霊たちを迎えに行った。しかし取りこぼしのミスも多かった。そのせいで下界は幽霊たちで溢れ返っているわけだが。なるほどね。死神の仕事をちょっと負担を減らそうっていうような、
こう試みでこの事業が展開してるってことか。ミスマヘってたくさん幽霊を迎えに来て、もしかしたらね死神が出回らんくて自爆霊とかなっちゃったらあかんからっていう話でしょうね。下界に残り幽霊が減ることで人間たちは恐怖、もとい娯楽が減ったと嘆くかもしれないな。あ、私はその方がいいかな。結構スプラッターとかはね大丈夫なんですけどね、 怪物的なやつはね。これ霊っていうのはちょっとまずいですよね。あんまりよろしくないな。あ、体験はここまで。ベニタス、誰に向けて言ってるんだ。次の日ぐらいやれんのかなと思ったら結構短かったね。今日はもうお休みなさい。はい、今回は If You Are Ghost Me Call Me Here というゲームの体験版を遊んできました。瞬時の会話理解能力と瞬発力の試されるゲームでしたね。この続きはもっとこの回線が増やされたり選択肢が増えたりするんでしょうか。物語的にもどういった方向に進むのか気になりますね。発売は11月1日ということです。ご視聴ありがとうございました。皆さん明日も良い一日になりますように。次の動画でお会いしましょう。さよなら、バイバイ。